やってきます。フィッシュ。フィッシュ。だと思う。フィッシュ。ちょっといいかな。フィッシュ。なんだ。フィッシュか。なんか元気ないけど。フィッシュ。ました。なんだ。おお。ふぐい。見て。はい。ふぐい釣りました。ふぐい。珍しいな。見えるかな。ふぐいちゃん。はい。ふぐい釣りました。うわ。はい。よし、いたんだ。久しぶり。ウグイ久しぶりに釣った。やったぜ。いるんだね。フィッシュ。来た。結構いい。なんだ。おやった。はい、やった。はい、ニジマス釣れました。ニジマス。わかります？はい、ニジマス釣れました。綺麗だね。はい。おね。あ、こっち。フィッシュかな。いる。あ、入った。多分ニジマス。
ちゃいけど。はい、ちっちゃいけど、はい、ニジマス釣れました。いるね、ちっちゃいけど。はい、リリースします。綺麗な銀ピカニジマス。若いね、まだ。暗いんで借ります。はい、皆さんに夕張川のニジマス見せられたんでよかったと思います。はい暗い。皆さん動画を見てくれてありがとうございます。次回もよろしくお願いします。